皆さんこんにちは、なるほど店です。今日もシースルーマッチ3で遊んでいきます。さあ、七瀬ちゃんの235ステージ攻略いってみましょう。さあ、氷のステージはどこまでも続くよと。大変です、これは。わあ、チェーンを壊したいけど壊せない。そう、今目の前にお菓子があるんですよね。ピーナッツ揚げなんですけど、いや、早くクリアして食べたいです。皆さんもあれですか、なるくんスーパー行くとなんかお菓子がたくさんありすぎてあれなんですよね、悩んじゃうんですよ、何を食べようかと。で、この前はそのピーナッツ揚げと、あ、今星作れたのにもったいなかった。ピーナッツ揚げとクッキー買ってきたんですけど、いや、またちょっとスーパー行ってきたいですね。で、また何か新しいお菓子を発掘いたします。さあ、これ消しておいて、さあ、オレンジ消すでしょ。お、緑きた。わあ、端っこ厄介。はい、消しておいて、ああ、爆弾がある。ドカーン。ああ、そこ残るんですか。さあ、消して、あ、でもまあいけそうですね。あとは右側だけですが、ですが、アイスが増えちゃうから、まあ、一応消しておいて、こうするでしょ？考えましたよ。あそこに星が左上にあるから、それを利用したい。これで青消すでしょ？で、黄色残るでしょ？黄色と星組み合わせるでしょ？これでバッチリ。ほら、いや、やっぱ頭使いようですよね。うんうんと。ということで、今回の動画以上とさせていただきます。他にもたくさん動画ありますので、よかったらなるほど店のチャンネルの再生リストから引き続き動画ご覧くださいませ。ではご視聴ありがとうございました。